はい、皆さんこんばんは。カミカミチャンネルキャプテン翼戦えドリームチーム生実況プレイへようこそ。いらっしゃいました。こんにちは、こんにちは。ご存知の方も多いかと思いますが、先日アジア予選後編という新シナリオがストーリーモードに追加されました。もうね、これはね、キャプテン翼の一ファンの僕としてとっても嬉しい出来事でしたんで、本日はそれを祝して、勝手に祝して、久しぶりのオンライン対戦イベントを開催いたします。どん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 、短い時間にはなりますが、同じ空間この場に集まった者同士で楽しい時間を一緒に過ごしていきましょう。よろしくお願いします。はい、ということで第1回戦目は FC ネズミさん8922 VS 南部甲府スバル力パーティー、よろしくお願いします。フォーメーションがかっこいい。よろしくタイ。みんなの期待も込められているんだ。外すわけにはいかない。行くぜ、イーグルシュート。いただくぜファーストゴール。榊くんで。行くぜ。よしタイ。こんなの片手で十分だぜ。一発目の必殺シュートはあくまでカモフラージュ、若林のスタミナを減らす。本当のタックルはこっちだ。くそ。勝負だ。開けるか。そうだな、ここだな。あとは任せたぞ。行くぜ。もうバレているのは分かってる。よっしゃ。行くぜ。行くぜ。負けてたまるか。負けません。抜かせるか。行くぞカズオ。兄ちゃん、俺たち二人が最強のコンビだ。いけいけ。ちなみに打てない、一人センタリング。行くぞ。ハリケーン打てない。じゃあす。うりゃあ。行くぜ。よし来い。お、キャッチングだと。あれっと。行くぜ。俺を決められなきゃ。俺はストライカーじゃねえ。俺の雷獣シュートは無敵なんだ。ハイパワーブロック、恐ろしいな。何？ゴッツァ狙ってる。弟くんがいますから、ここに。よし来い。レベル99。今気づいたよ。であればもうどんどん削るよスタミナを。よし。宇宙サッカーといえば立花兄弟の先輩特許だぜ。あの赤林は鉄壁持ち。これが俺たちのツインシュートだ。行くぜ。よし来い。こんなの片手で十分だぜ。一番問題なのはね、あ、気が変わった、気が変わった。ここでね、よし若林のスタミナを削れなんて思うじゃん。そうすると後半ね、若島津みたいなのが出てくるんですよ。
鉄壁の、だからそれまでねちょっとね温存。いくぞ。負けない。これが本番の勝負は後半に。だからみんなスタミナ今のうちに回復しよう。やんないよ。いかねえよ。これが本場の南米式ドリブルだ。俺の動きについていかねえよ。でもここで行く。よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。行くぜ。ポストでいいよ、ロベルト。お得意のポスト当て。こんなの片手で十分だぜ。ポストいかないか。ポストを希望するプレイヤーってあんまいないと思うんだけど。で、僕の見立てでは後半違う選手が出てくると思うんで、それを、とことん叩く。この省エネ兄さんでそんな感じにしような。うん、いいんじゃないかな。こんな感じでヒューガはもうワンチャンだから、削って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 、で吹っ飛ばし補正のあるヒューガで一発決める。ウノゼロを狙ってきます。帰ってくんだろ、帰ってくんだろ、あの若林。俺が決めてやる。誇りにかけた。あれ残す。相当自信が終わりのようで。だったら最後のロベルトのあのシュートが生きてくるね。誰にも負けねえ。あ、もうこのコンドルパスカットのパターンお見せしちゃってるからあれですよ。あ、でもレベル1だったら取れるね。あのタックルでいこうかなと思ったんだけど、あれブレイブタイガーショット、知らん噂できた。え、もしかして彼が、あれエース。そのままボールが空中へ行かないか。よし来い。必ず止める。よし。行くぜ。勝負だ。よし来い。なんで今若林くんがそのぐらいか。よし、ここ落とす。行け。取れないだろ、バルカンちゃん。悪いが容赦はしないぜ、シェスター。恋しないだ、俺が止めてやる。悪いけれど薄利多売、大量生産工場のごとくノンファイヤーを連発してもらいます。ガチャンノンファイヤー、ガチャンノンファイヤー、ガチャンノンファイヤー、そんな感じで。ついてきてくれるかみんな。こんなの片手で十分だぜ。少しはドキドキすると思うんだ。なぜなら若林キラー持ってるから。レベル99、お前ら渡ってしまったか。99にで虹色クリティカル打っちゃ入るみたいな感じ。下手な小細工は捨て、持てる力の全てを注ごう。いくぜ。捨てるってのもありだよね。変な話、もうだからもう同点狙いできます。これは諦める。しまった。もう打たれた時点で失点というふうに覚悟して、うちはもう例のごとくガチャンノンファイヤー、ガチャンノンファイヤー、それでいきます。絶対に俺たちが勝つぞ。打てない。でも向こうはそのことを知らないんです。あ、計算されたパスカットだったね。僕はこの一瞬を待っていた。やばい、撃たれる、間違いなく撃たれる。下手な
小細工は捨て、持てる力を入っちゃうじゃないかこれ。行くぜ。入っちまうな。お、カジバのクソ力。よし来い。これは厳しい。確かにね。しゃあないしゃあない。うちはもうとにかく作戦通り。で、あのお前らも避けよう。何が何でも。これが技のプレイだ。本命は雷獣だから。すげえ吹き飛ばした。よし来い。もっと本命は榊くん。通常キャッチだって。グランデくん。時間がない。一点でもいいから取ろうぜ。サッカーといえば橘兄弟の先輩特許だぜ。すぐ。よしよし来い。打てねえか。打てねえか。ラストス。届け。タイガーポスト。水曜日の猫。にゃん歌わしてくれよ。それ。ちょっとぐらい歌わしてくれよ。何って言っておこう。負けてたまるか。負けてたまるか。勝負だ。抜いてやる。この僕のドリブルで。これが僕の超クルリンパ。行くぜ。しまった。よし来い。悪かったな若林。でもうちのな作戦ちゃんと分かってくれてるはずだから。おめでとう。ハートトリックボーナス。ありがとう。ダメだ。ありがとう。ということで3-0 FC ネズミさんの勝利でした。楽しい試合ありがとう。FC、 あ、FC モモさん知ってるよ。 FC モモさんはね、前回の配信の時にやらせていただきましたよ。じゃあお願いします。負けないぞ。だからさっきの配信ご覧になられてたからな、そこがまずいな。じゃあちょっと開幕一発目打っとこう。止めてやれ。いいね、シャークタックル。みんなの期待も込められているんだ。外すわけにはいかない。行くぜ。イーグルシュート。しまった。だからちょっと頑張ってみますよ。よし来い。2023ね。あ、もう通常で平気で平気ですよって。それじゃ困るんだよ。でもいいんだよ、いいんだよ。前半はね、流すんです。俺が相手だ。あ、もう流せねえわ。来ちゃったわ。来てしまったわ、エースで、エースにボールが。タイガードリブルをかわす余裕があるし。
だからここをねもう流します。もうしょうがない、もう渡った時点で失点。なんとか1点取ろうぜ。うん、キャッチ。赤林ちゃんと点取るから待ってな。そんな、だから、ロベルトどこにいる？ロベルト。ただ1回戦目ご覧になられちゃっているだろうから、僕の狙いっていうのがね筒抜けである可能性があります。これが本場の南米式ドリブルだ。俺の動きについてくれるかい？くそ、負けるか。よし来い。何、虹色だと？行くぜ。腕を上げたな翼。ロベルトと騒ぎをするのは本当に楽しいよ。本当に楽しいよ。くそビクゼ、俺は負けない。よし来い。うん、ワンツーリターンいないか。じゃあドリブルだ。俺たちが勝つぞ。すす行くぞ若林。PK 狙いで行こう。PK 狙いに行くぞ。もう体力ないんだから、ちょっと触っただけでフラって倒れるからエリア内で。よしよし、倒してこいよ。作戦ネイマールだ。よし来い。触れてみろよ。今にもフラフラで倒れそうだぞ私は。来い来い。なんだよ、審判吹いてくれよ。オープンの嫉妬お茶目でしょ。ちゃんとでも勝ちに行ってるからね。それは伝わってるかな。伝わってるでしょ。ちゃんと勝ちに、こういう相手に対して勝つためにはさ、もう頭使わないといけないんですよ。成功法じゃ絶対無理だから、数字ゲームだから。はい、こちらがいくらチョキを出してもね、相手のパーを突き破ることができないんですよ。だから頭使わないと。誠に遺憾である。うん、いい、前半はこれでいいんです。後半狙いに行きますね。だから、ドリブラーが欲しいな。まあ、いずれにせよシュナイダーは省エネだし、こっちの区、いや、ね、結構ね、カズオちゃんボール取るから、うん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 、でそうだね、そうね、だからとにかく3本ぐらい打つと、3本ぐらいで削って、で最後本命ヒューガ君。まあ時間的に3本打つの厳しいけどね。うん、でドリブラーがいないんで、実はねこのオンライン対戦に向けて翼君にヒールリフトを覚えさせようかななんて思っていたりもしたんです。俺が決めてやる、誇りにかけて。さあ渡されたらまずいんだよね、すぐ奪いに行こう。大丈夫、レベル1だし同じ土俵の選手だから。よし来い。必ず止める。同じ土俵に立てば負けないぜ。問題はあのレベルがすんげえ高いやつが来る前に。よしよしよし、攻撃的いくぞ。よしかい。通るかな。頼む。久しぶりに見たぜ力強いパス。
行くぞ。撃たなきゃスタミナは減らない。俺たちの空中サッカーだ。これをもし通常キャッチできてしまった場合、もう作戦ネイマールに切り替えます。これはもし通常キャッチで来るような感じだったら、あ、でもなんかセーフティーゾーンとかいうのが発動してますよ。あれかエリア外は、エリア外はアディダスだぜって。心理戦、こっちがあーがっかりしてる感を出す。守るぞ。行くぞ。そんな。センタリングマシーン、王中名様を止められるやつはどこにもいやしないんだ。これが完璧なるセンタリングだ。僕が止める。ここだな。ここだな。行くぞ。これが技のプレイだ。行くぞ。ノンファイヤー。チョコレート生産工場のように次々とシュートを生み出していく。743ね。サッカーは攻めるサッカーだ。甘っちょろいシュートだぜ。よしよし、一発できた。これが大事。渡すなよ。相手のヒューガに渡されたら終わりだから。よし松山、行くぞ行くぞ。時間がないから早めに。みんなの期待も込められているんだ。外すわけにはいかない。行くぜ。イーグルシュート。よし来い。628わざで来い。よしわざで来た。甘っちょろいシュートだぜ。よし日野大丈夫。すぐすぐ。わしが相手してやるかい。シュートで来るかもしれない、時間帯的に。あ、パスか。あ、確実に渡そうと。じゃあこれは終わっちゃうな。通ったら終わりだな。通った。もう俺は誰にも容赦はしない。よし来いヒューガ。行くぜ。絶対に俺たちが勝つぞ。これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。俺の雷獣シュートは無敵なんだ。見せろお前の虹色を。オーバーザレインボー。ジューン。よし来い。必ず止める。しゃあないしゃあない、1点取りに行こう。やるな。本命は、あ、時間がないか。時間がなかったか。この後に雷獣を狙ったかったんだけどな。お前はこの俺が粉砕している。お前のブロックなど俺が吹き飛ばす。その通り。これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。行くぜ。俺の雷獣シュートは無敵なんだ。マッキーボール。もう一発残してやるぜ。お前のためにな。ありがとう。クソ誰。行くぜ。パーフェクト SG キャッチ。知らない技できたな。崩せやしないぜ。角度がちょっと違う。ダメだ。ありがとうございました。ということで0対2 FC モーモスさんの勝利でした。でも面白いよ。僕はね、いつかね、ああいう状況でもね、1点取ってみせたいと思ってるから。
だから時間もっと欲しい時間さえいただければ。はい、ということで FC 紅白さん79886です。行ってみよう。そうだと見過ぎの場所を入れ替えました。あ、やべ、とんでもねえシューターがいるぞ。あ、やばい、来ちゃった。さすがはあんたの息子だけあるぜ、大空キャプテン。やっぱりロベルトはすごいや。来てしまった。あ、いない。あ、いる。やべえ。レベル99。オールダーカーテンとかでやってきそうだよ。なんとか読み勝ちでいきたいなー。これ。なに。俺にはこんな大勢の仲間がいるんだ。そう来なくちゃ面白くないぜ。そうそうそう、いいね。僕もね、負けはしない。ヒールリフト覚えさせたいなと思ってんですよ、うちの翼くんに。運動量で勝負だ。俺は走り負けはせんぞ。ヤンキー右にしちゃいました。サッカーは一人じゃない、行くぞ。で、もう一人のシューターが。なるほど、ゲームメーカーとシューターがいるわけね。これは熱いね、カルドスと翼。実はお前もロベルトの単なるサッカー操り人形だったんじゃないのか。俺は決して人形なんかじゃない。こういうのを見ると、あのキャプテン翼4ブラジルリーグ先発、あのシナリオを思い出しますね。これがサッカー王国ブラジルの力だ。なんかいっぱい出てきた。行くぜ。お、来る来るなら来い。何人来ても同じだ。よし、試してみるか、俺たちの必殺シュート。ロベルト直伝のスカイウィングシュートだ。いけ。レベルが99なんで同じ土俵に立ってないから、これは流します。チームロゴめちゃくちゃかっこいい。僕はね、赤と黒結構好きなんで。いくぜ。勝負だ翼。まずいな。俺が必ず止める。いくぜ。止めないでいただきたい。絶対に俺たちが勝つぞ。やべえな。でもさ、スタミナは有限なんだ。どこ行くんだ、後ろ下がってったぞ。ボールキープか、ボールキープかい、ツバチは。あ、通常シュート。嘘だろ。よし、榊地頭さん。
行くぞ。やけくそ軍団だな。よし、バーゲンセール。これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。俺の雷竜シュートは無敵なんだ。なに、行くぜ。よし来い。面白くなってきたぜ。これさ、後半から高いレベルのゴールキーパーが出てきたら笑うな。よし、おっしゃー。そんな、ありがとう。行くぞ。お、回復コード？これが入っちゃうようじゃ若林現像の名はうんつんかんたらよ。必ず止める。よし、オッケー。あ、待って、このユニフォームはもう誰にも渡さない。ちょっと待って、すげえ、またシューターが出てきたぞ。恐ろしいシューターが出てきたぞ。来た、レベル99。だ、もうこれは流します。よし、行くぞピエール。決める。エッフェル攻撃に死角はない。よし、よしよし、必殺ワンツーでスタミナを使ってくれた。攻撃陣の皆さん上がってください。特にシュナイダー、どけ。貴様の動きはもう分かってるんだよ。僕はもう昔の僕とは違うんだ。ここも流そう。ブロック、そうだね、パスカット、ブロック。ナポレオン、これで決めるぞ。あ、行くぜ。スライダーキャノンシュートだ。えらいえらい、みんなえらい。でもえらいぞみんな。ここでは使わない。取られたら取り返し。そんな、意気消沈風でいくぞ。とりあえずちょっと削ろうぜ。しまった、これを押そうと思ったらどっちの反応もしてくれなかった。どうだ、レベルの高い選手だけど、よし通った。
行くぜ。行くぞ、榊。負けてたまるか。ゴールは許さん。このボールを誰か、あ、ユニフォームの色が似てるからな。青パン、あ、失礼、白パンと赤パンだな。仕上がれ。行くぞ。カット率高いんですよ、うちのカズオちゃん。アレスト、驚異のカット率。俺たちの空中サッカーだ。トライアングルシュートだ。うりゃ。よし、来い。347な。オッケー。ナポはもうほとんどスタミナないだろう。ってなるともう一人のシューター決定マークだ。仕上がれ。行くぞ。いい位置まで来てるぞ。よし来い。簡単に抜けると思うなよ。行くぞ。勝利の女神は俺たちに微笑んだようだぜ。行くぞナポレオン。よし。フランスパリエッフェル攻撃。ここも長そう。シュートだ。とにかくここは時計の針を進ませない。よし来い。あ、パンチの方が少ないんだね。確かに。じゃあ60で。そんな、やるな。打てねんか、打てねんか。よしだったら、反対サイドに回したいんだけど、極力時間かけずに行きたいな。何、虹色だとやられた。あ、通った、ラッキー。よし来い。やられたぜ。くそ。大丈夫、2点なんて。いくぜ。打てるか。行くぜ。みんなの期待も込められているんだ。外すわけにはいかない。まだわかんないよ。喜ぶのはまだ早い。喜ぶのはまだ早いよ。くっそ、みっちゃんのスリーポイントシュートになったんだけどな。ありがとうございました。ダメだ。すごいな、支配率。あ、ありがとう、楽しんでくれてありがとう。お互いさ、ほら自分の好きなチームでやり合うのが楽しいな。うん、だからこっちも光栄です。いや、嬉しいですね。フォスター・フースバルトの対戦を
希望してくださるチームが現れました。僕もねポスターフースバル、使うのこれが初めてなんでぶっつけ本番です。お願いします。初陣、ノップ、俺だってドライブシュートくらいは操れる。くらえ、いくぜ。受けて立つ。こんなシュート通用しない。小ざかしいわ。ボールが歪む。あ、いいユニフォームだ。好きだな。それ俺たちがナンバーワンだ。スカイホークシュートだ。今日はワイフ自慢のブラジリアン料理を食ってやってきました。リバウルさん。こんなシュート通用しない。ぐんにゃり。ジェンティーレー。ナイス。ウラーベ、えらい。イエル、いいね、いいチームだ。みんなこぼれ球に対する反応が良い。あ、何、通常シュートだぞ。この俺には強せん。スーパーパンチ。これをピエルが拾う。これですよ、こういう動き大好き。まだ打つか。ならばスーパーパンチ。この俺には強せん。いくぜ。うちにだっているぜ、ジェンティーレは。松山、これを奪っていく。ウラーベ、よろしく。うちのボランチです。つよし、このまま攻めるぞ。よしこい、翼、お前が来なきゃ面白くないぜ。ここで行かなきゃ男じゃない。どや。ぐんにゃり。やるの面白いよ。よし来い、行くぞ。絶対に俺たちが勝つぞ。よっしゃ、よし、もらったぜ。ポスターフースバルファーストゴール、もらった。決めてやる。シンクロした。よし来い。うん、楽しい。非常に楽しい。
どんなことをしても絶対得点してやる。俺が決めてやる。なんか見覚えあるような選手が。それ。シナ。惜しいな。シナからシナへ。守るぞ。行くぞ。僕が止める。よし。お、来い、来い、しないだ。負けるか。負けてたまるか。よし、来い、勝負だ。これが技のプレイだ。行くぜ。ノンファイヤー。マジーン。よし、来い。ヨーロッパナンバーワンゴールキーパー。ジノー、さすがだ。面白い、面白いからちょっと延長戦までやりたいよなんてね。見たかったな、新ゴールデンコンビ。見れなかったか。こいつ、いい守りをしやがる。来いナポレオン、今日こそは勝たせてもらう。行くぜ。絶対に俺たちが勝つぞ。甘いぞ。我々がなぜずっとポスターチーム、ポスター試合をやってきたか。これでかわす。そしてボールはここに来るはずだ。このチームを作るためさ。うまいね、かわし方が。ナイス。裏阿部優秀。本当にこぼれ球を拾うセンスが素晴らしい。負けるか。行くぞ。フランスで磨いたこのドリブル試してやる。すごいな、美咲くんのアンチエイジング術若々しいな、この美咲くん。この後に及んでパスなどで逃げたりはしないだろうな。お、煽るね、お前ら。フランスで磨いたこのドリブル試してやる。あらっちょー、シナ止めてもらいたい、止めてもらいたい。でも全力でいくから、ここは打つ。いくぜ、ファイヤーショット。ファイヤー。必死のブロック、裏部受けて立つ。ぐんにゃりパンチで来い。よし来た。シュート通用しない。このボールをこじこじ拾えなかったか。大空翼、いい名だね。よし、俺が行く。ナトレーザ、納豆みたいな名前だねごめんナトレーザ。俺たちは絶対に勝つんだ。いい名前だね。よし。優秀。向こうも優秀。ことごとく拾ってきます。フランスのエース、ルイ・ナポレオンのキャノンシュート。いい時間、いい時間塗ってくる。熱い時間塗ってきた。しかもクリティカル出してきた。頼むぜナンバーワン。
シルバー銀ぐらいの輝きはあるんだぜ。銀銀ちゃん、まだまだ奪ったら速攻打つぞ。誰が誰にボールが渡るか分かんないけど、希望は翼。あ、終わっちゃった。ゲスト心配そこ吹く。たまに96分ぐらいまで続くとかんじゃん。ダメだ。ありがとうございました。え、緊張した、なんでなんでなんでダメだよ。あの、他の視聴者の皆さんのコメントのせいじゃないのなんか後から言われるかもしれないみたいな。ダメよ、ここは僕とその対戦者のもうラブラブタイムなんだからさ気持ち悪いこと言うのやって、ラブラブショーなんだから、だからその辺気にしなくても大丈夫よ。じゃあ今日最後の試合、 AC オルケスタさんとの試合です。お願いします。ロゴがかっこいい。キーパー強えな。キーパー強えな。ワイッタだ。強キーパーチームでしたか。ならば。行け、カミソリシュート。ここだ。くらえ。お二人ともガッツコメントありがとう。良いチーム名。そうですね。何、赤い止めや。よし、行くぞ。作戦、作戦ネイマールだ。これさ、普通に技使わなくてもさ、いけるんじゃないの？いけるよな。そうそうそう、いけるいける。温存。さあ倒してこい。この俺様を倒してこい。よく見ておけ。これが俺の最強のシュート。倒さないんであれば、この超至近距離から打ってくぜ。行くぜ。誰にも負けねえ。俺がアステカの近藤だ。おお、面白い技だ。救いよね、キャッチングじゃないところだね。よし、何、こうしよう。あの、誰にもパスを出さないっていうのはダメなのかな。戻す、また勝負だ。開けるか。そうだな。よし、ここを通す。行け、ドライブパス。勝負だ。お、受けてやらせ。かっこよくなったな、佐野。テレビアニメ版の感想です。イーグルシュート。誰にも負けねえ。その軌道読んだ。何、キャッチも持っていた。まさか、もう佐野くんとさ、慈瞳くんが揃っちゃったら、今こそ本当の力を見せてやるたい。バージョンいくつだろう。俺もそろそろ本気で行くとするか。行くたい。バージョン2、僕の好きな。ワンハンドキャッチだよ、この距離。こんなの片手で十分だぜ。
来ないでくれなんかいいタイミングでキャスティング吠えてくれた。つまりは、お、向こうも吠えた。お前のスタミナ削っちゃる。カミソリシュート、ここだ、食らえ。届いてくれ、よし届け、まこっちゃんのメッセージ。速達です。誰にも負けねえ。その軌道読んだ。キャッチだと。さあスタミナキラーは果たしてどの程度発動効果があったんだろうか。サイクロンだ、来た。パスカットで三杉くんが空中へ浮かしたボールをそのままダイレクトに雷獣シュート。21世紀型サイクロン、東京予選コンビ、クソ。ジトもう一回、もう一回ジトがもっと回転かけてくんなきゃボールでなんてね。こうしよう。うん、すごく面白いですね。まだまだこれからだ。ん、大空翼、俺は死んだって構わない。もうツインなんちゃらのフラグが立った。やる、勝負だ。実はもう打ちたくて打ちたくてしょうがないんじゃないの。ブロック打たない。お、迷いは吹っ切れた。迷ってたのかな。そうは見えないよ。そう、彼はそういう素振りを見せない。キャプテンだしな。その上で倒してみせよう。俺は君のシュートは真似しない。あ、スタミナキラー持ってんの。行くぜ行くぜ言ってきたな。これはだからシュートと見せかけて、ひょっとしたらね、なんかさ、スウェーデンコンビ的なね、あるでしょ。ほら来た。よし、ここだ。え、何？よっしゃ。ちょっと待って、今サナエちゃんが何言わなかった。サナエちゃんが今何言ってた気がするよ。ありがたいぜ、自らこの俺に挑んでくれるとは。そういうアクセサリー販売してくれたらうっぷりし課金しちゃうよ。サッカーは一人じゃない、行くぞ。継ぎはぎだらけのあの応援機を振るさなえちゃんとかいたらここね。そんなボール通させないで、行くぜ。お、よっしゃ。あ、一人センタリング失敗したパターンだこれやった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 、一人センタリング失敗してるぞ。おそらく高いボールでなんか技持ったんだろうな。来るか、一人センターに、一人センターに、あ、低い、大丈夫、低いボールなら大丈夫。どうする、トラップする、トラップするか、トラップしたいんだろう。しょうがないから打ってきた言いたい放題だな、プルシ。そんな、そんな、よし、読みの通りだ。だからここはね、エンドしてられないんです。技使っていくよ。こんなの片手で十分だぜ。カウンターだから、ピンチはチャンス。なんだと、あの位置でオフサイドだと。よっしゃ、こら一本取られたぜ。行くぞ、松
つでも俺が止めてやるぜ。時間はかかったけどようやく相手チームもここでツインなんちゃら的な技を使うチャンスが来ましたね。あ、イサキくん来てんじゃないのか。一本目はカムフラージュ、これが本物だ。行くぜ行くぜ、勝負だ。ジトパワーナンバーワンはわしたい。申し訳ないけど打てないんだな。必ず通す。届けタイガーパスタ。にゃーん。皆さんよくあの来週シュート打つときにゃんって書いてくださるんで、僕もね皆さんのコメント読み上げるんですが、にゃんはねタイガーパス専用なんです。信頼できる猫だから。俺たちの空中サッカーだ。トライアングルシュートだ。いくぜ。いくぜ。何カウンター狙いか。その軌道読んだ。もちろんコメントが嬉しいんでね、読み上げさせていただいております。毎回よっしゃ行くぜ。これが俺たちのツインシュートだ。行くぜ。誰にも負けねえ。その軌道読んだ。ドッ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 ド来た。ヒロシ君もう一回パスで、そのパスをパスカットした浮き上がったボールで21世紀式サイクロンを。向こうはさ、松山君打ってくると思ってるでしょ。打ちたくても打てねえんだな。シュート。おなんとなんとなんと決勝点は決勝点は。くそ。延長戦延長戦延長戦。よし、このね交代枠1っていうのは大事にしたいね。よし、悪いな、後ろに君の気持ちがよくわかる美杉くんはいないけれど、ヤンキーが君の背中を守るよ。その代わり美杉くんはこっちのね皇帝のサポートをお願いします。俺が決めてやる。誇りにかけて。俺にできることを精一杯やるんだ。うぶ主キラー石崎。ドイツの誇りにかけて負けられない。どんなシュートも俺がブロックしてやる。いや我ながら自分で自分を褒めるのって恥ずかしいんだけど、いいパス回しだったな。それだからこそよろしく、みんなの思い。ノンファイヤー削れ。誰にも負けねえ。あの襟立て兄さんのスタミナを削ってやれ。その軌道読んだ。いよいよ続けていくの大事。よし来い。俺が相手だ。行くぞ。何テクニカルループシュート。よし行くぞ。負けるかい。あ、でも時間がないな。
時間がないな。じゃあ普通にもらった。誰にも負けねえ。よしよしよし、削ってるぞ。あ、来る。ツイン技。俺にはこんな大勢の仲間がいるんだ。行くぜ。そう来なくちゃ面白くないぜ。君か、君がツイン技を持ってるのか。ならブロックで行くぜ。何、ヒールリフトかよ。負けはしない。抜く抜く、大好きそのセリフ。きたー、ツイン技ではなかったけれどスカイダイブシュート。じゃあ言っちゃうよ、僕のお守り代わりの若林くん。あ、使えないの、一番いいやつ。これはまずい。このサッカーグラウンド全てが俺の庭なんだ。うお、かっこいい。なんだよ今の。みんなが削ってくれたエスパダスの体力。全員守備、全員攻撃。誰にも負けねえ。まだなんか技持ってるし。俺がアステカのコンドルだ。だが幸い、幸いパンチング、このこぼれ玉に赤い糸目や。やりますな、やられたぜ。ありがとう、ありがとう。ダメだ。いや、面白い試合どうもありがとうございました。ありがとうございました。めちゃくちゃたくさん技が見れて楽しかった。特に最後の翼のあのシュート、あれ羨ましい。あれすごくいい技だな。そうしましたら、最後に今日この日集まってくださった皆さんとの記念として、SSR 確定チケットガチャ、これは、先日ログインでいただいたものになりますが、これを使っていきましょう。いきますね、シュート。行くぜ翼。ほい、キューガ君。ちょっとこの辺にあった絵が良かったな、左下。俺は中澤さなえが好きだ。僕はよく見るね、縁がありますね、美杉くんと。はい、ということで皆さんお楽しみいただけましたでしょうか、オンライン対戦イベントね。ずっと言っておりますがデジャブになりますけれども、日頃ねストレスだったり問題とかね抱えていらっしゃる方も中にはいるでしょう。でも、この配信を見てくださってる時間だけはそういうのを忘れてね、思う存分、幸せな気持ちになってもらえていたら本望でございます。またやりましょうね。今日は本当に集まっていただいてありがとうございました。